ジやべえ。いやほんとね、ほんとにごめん。あのさ、前回さ3段も買って積むって言ったじゃん。俺ほざいてたじゃん。絶対無理だわ。はっぶね。いやもうこれでもギリでマジで倒れそう。うわぁ、3回目のトライでやっとここまで詰めた。3回目のトライで。もう崩れるたびに全部ぶっ飛ぶからね、全部くっつけたんだよね、接着剤で。もう崩れるためにみんなバラバラになってさ、組み立てるのが超大変で、もう全部くっつけた接着剤で。それでも綺麗花とかさ、一回取れちゃったけど、綺麗花。もうでも腕の手の部分もくっつけたから綺麗花。もう多分取れないとは思うんだけど、取れたらどうしよう。綺麗、あ、こう、綺麗花ね。結構きつい。止めるとこがない。あの、はめるところがあるやつはいいんだけどさ、止める、これただ乗せるだけだから結構危ないんだよな。いやでも一応ね、前回のは全部乗った。これで決まった。すげえでけえ。ああ！取れちゃった。接着剤足りんかったんかな。あ、でも他取れてないわ。よかった。綺麗花取れてない。綺麗花。お、がっつりついてんだな、綺麗花。いやー、これどうにか詰めないもんかな。どうしても傾いてくんでね、どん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 。で、バランスよくこうずらしながら乗せてったの。最初手前側に全部向くようにやってたらさ、もう途中でぶっ倒れて。重みでね。だからバランスよくこう前後にやって、左右にバランスをやって、一応上まで詰めたんだけどさ。いや、全部絶対無理だわ、これ。せっかくさ、ワンボックス、丸あんましかも未開封ということは、このシールが付いている箱は大人買いで全種類のアイテムが揃います。This live confirms the complete set. パワーでもね、横にね、ちょっと怖いこと書いてるんだよね。この箱で全種類揃うとは限りませんって書いてるよね、これ確実に。これどういうことなの、これ。何これ、ダブルで保険かけてんの、これ。絶対、いやでもさ、これが間違いなく、合ってるよね。だってコンプだよね。だってリーメント商品ってさ、基本ワンボックスコンプだから、未開封ワンボックス全種類コンプリーティングゲンガってドゥルドゥルトップゲンガ、しかもミュウもいる奇跡。しかもさ、俺さ、このゲンガーとミュウ知ってたん、あ、前回調べて知ってたんだよ。ゲンガーとミュウいるからもう絶対欲しいと思ってやっとゲットできたんだけど、丸あんま。でもね、ここ注目、ピカチュウでしょ。え、これさ、あのラインナップ的にはあのピカチュウになってるんだけどさ、確実にここのポジションこれミミックやんけ、絶対。ピカチュウの表情もいいよね。ピカチュウとミミッキーが、前回もミミッキーいて、今ちょっとぶっ倒れちゃったけど、今回もミミッキーがいるという奇跡メラコ、レベル6、ガイルチョルガイルチョルゲンガートップ。何この紙ボックス。いや、紙ボックスなんだけどさ、全部詰めないんだけど、どうしよう。切り株もうちょっとでかくできればな、詰めるっちゃ詰めるような気がしないでもないんだけどな。さっきので限界だったから絶対詰めない。ほんとごめん、無理だわ。あれで限界。もう何回もやったんだけど、今すげえ時間かけて。でもね、トライした結果無理だわ。今もう倒れちゃったし、これ。うわぁ、全部積む予定だったりな。まあ、とりあえず、ちょっと考える方法、全部積める方法。土台をしっかりしないと、積めない。で、最悪、これ全部くっつ、いやでもくっつけても無理だと思うんだよね。切り株がちっちゃいんだよ、一番下、この土台の部分が。ここをでかくしなければならないから、そこをこっちを考える。しかも今の大破で結構取れちゃったんだよね。え、ボンド負けるってどういうこと？でも綺麗花びっくりした、取れてない。綺麗花が一番危ないんだよ、これ。あの、つけるところないから、ただ乗せるだけだから。でも、めっちゃつけたからな。ボンド。ボンディングめっちゃつけたから、そこがちょっと良かったのかもしれない。よ、わからんけど。あの、他のところこれ、つけるとこあるのに通れたかんね。まあ、とりあえず、今回はね、待ちに待っていた。いや、めっちゃ待ってたんだよね、これ欲しかったんだ。よかった、ゲットできて。しかも箱丸まんま。超探したけどね。やっと見つけたわ。ゲンガーのやつ。めちゃめちゃ嬉しい。トップリゲンガー。そして下、ミュウ。奇跡ぐらいご一緒。レベルマックス、外連中のミミッキーでしょ。しかもまさかのミミッキーも入れてる奇跡ぐらいことだからね。マジ外連中の外連、スライディング、デジットソーディング、そして、パカリス、死後。もう安心のコンプ。まぁ、ちょっとね、怖いことも書いてるけど、絶対に、なにこれ、どっちなのこれ。なんで限りませんって書いてんのこれ。おかしくない？ワンボックスコンプだったらもう揃えますって、もうこれ、ね、なんでこれ意味わからんわ、この矛盾。ドキドキするからやめて。ちょっと不安なんだよね。大人買いのさ、大人買いコンプのシール
あったんだけどさ、あの箱の横のさ、文字を見た瞬間ちょっと不安になって、これでコンプできんかったら、このシール嘘ってことになるよね。もう店行ったろ。マジで。店行ったろ。あの、これシールついてたんですけど、コンプできなかったんで疑われたら、いや、動画撮ってるんで、つって、動画見てくださいって言えばさ、もうこれ証拠だもんな。いや、素晴らしい。YouTube のこの素晴らしいところ、ちょっと待って、これ写真撮りたい。ではでは、右下から行きましょうか。今回のシリーズ、第3弾。この木のシリーズ、第3弾、ザン。ポケモンの森、第3弾。迷い道の先。おお、どこよくしてきたね。迷い道の先。やべえ、集めて重ねてポケモンの森さんだ。迷い道の先。たまらん。ミュウがいるってだけどすげえ熱いのにさ、ミミッキーもいたし、これ全然気づかなかった。今回のさ、これ、歴代でナンバーワンじゃない？いや、他のラインナップもいいね。カラカラメタモンのこのコラボレーションやばくない？カラカラメタモンのコラボレーション。で、今日は絶対にコンプ確定してるから、これ再現できるからね。いやー、嬉しい。初コンプだわ。一段にな、俺コンプできてないからさ、初コンプ。でもコンプの時に限ってあのブランコ、あのぶら下がるやつがないんだよね。俺一段も二段もさ、ぶら下がるやつゲットできてなくて。で、今回はコンプなんだけどさ、ぶら下がるやつがないんだよね。あの、ぶら下がるやつっていうのは、あの、こういう やつね。こういうぶら下がりシリーズのやつ。一段も二段もこれ出なかったんだよね、ぶら下がるやつ。でも今回ない。なんでコンプなのにぶら下がるやつ見たかったんだよな。でも最強のラインナップだから文句なし。素晴らしい。いやー、どれも当たりだよね。ぶっちゃけどれででも当たりなのにさ、全種類歩き先ミラコ、レベルマックストップゲンガー。素晴らしい。しかも耳気もいるから、ほんと気づかんかったわ。一発目は何が出るか。一発目からゲンガー来たら最強に嬉しいんだけどな。一発目、もうコンプ確定してくから、もう安心なのよ。一発目からメインディッシュ出て OK だから。一発目はゲンガー。一発、うわぁ、切り株もいい感じだね。あ、これ切り株じゃなかった。切り株こっちだ。あ、切り株こっちだね。切り株もいい感じだ。ポッチャマだ。ポッチャマめっちゃ可愛い。ポッチャマと影坊主のセッティングだね。さっ。素晴らしい切り株だぜ。素晴らしい切り株だぜ。で、あの、全部ね、切り株ついてるから、一応あの、コンプしなくても飾れるんだよね。そこもいいところだよね。あの、コンプしなくても、一個一個でちゃんと飾れるから、このシリーズはもうね、全部ね、くっつけていくとね、決心したんだよ。もう、くっつけないとね、あの、取れちゃったら、混じって分かんなくなるんだよ。あの、いろんなシリーズと混じって。分かんなく、まあ、よーくね、見れば分かるんだけど、大変だからさ、くっつければ、でもさっき取れたんだよな。くっつけても取る、いや、かわいい、ポッチャマ。やべ、次、影坊主ね。影坊主も、ここにセッティングも接着する。接着剤で、接着、影坊主。まあ、向きはこんな感じかね。こんな感じで、ここにセッティングすれば、ポッチャマと影坊主の戯れ。あ、もうちょ、こんな感じか。よし、できたぞ！完璧にくっつけて、で、切り株にね。切り株にセッティング。これで一応飾れるからね。一個ゲットして部屋に飾っておくのもいいかもしれないよね。記念にさ、一個だけゲットして、こう、窓際とかにセッティングしておくという。そういうのもいいかもね。まあ、俺はコンプしちゃったけどね。俺はコンプしちゃったけど。いや、でも詰めないんだよね、全部。全部詰む予定だったんだけど。いや、これ全部詰めるのが、すごい楽しみだったシリーズなのに、詰めないということが判明した。いや、前回もそんな予感してたんだよな。ちょっとフラフラしてたからさ、あの高さで。今回実際に積んでみたら、もう、やはり無理ゲーだったという。めっちゃむずいわ、つか、むずいつか無理なんだよね、あれも。もう無理、物理的に無理というか、なんというか、バランスがもう、下の切り株が小さすぎて、絶対傾いてくるから高くなったら取れない。ま、あの、下くっつけ、全部くっつけていけばさ、あの、取れないようにすれば いけるんじゃないかな。ちょっとやって、でもくっつけちゃったらもうずらせないからさ、そこも怖いんだよね。一個しかもう、ミュウ来た！ミュウ来た、ミュウ来た、ミュウ来た！メイディッシュも来たわ。かわいい。今回のミュウのポーズもいいよね。いや、僕、ミュウの切り株。いや、いい切り株だ。木こりの切り株だ。いい切り株。で、これが、ミュウの枝。ミュウの枝。で、このミュウの枝に、ミュウを出して、いや、やべえ、めっちゃ楽しい、これ。このシリーズ超いいな。でも、全部作りたい。どうにかして方法を考え、なんかいい方法ない？あのさ、支え棒使いながら、積んでいい。あの、鉄の棒とか横にさ、あの、朝顔理論よ。朝顔理論。朝顔とかさ、こうさ、あの、朝顔つく植物。こうさ、支え棒つけてさ、やってあげるとうまくいくじゃん。そんな感じで鉄の棒をさ、鉄の棒で、そう、糸とか針金とかで巻きながらやれば絶対いけるよね。鉄の棒に。それでいこうかな。それでも一応積んだことにならん。ダメ？それ。それ、ダメ。それ、うわぁ、ちょっとずるい。鉄の棒だったらいけるような気がするんだよね。うわぁ、ミュウ来たわー。
ちょっと接着剤つける前に。闇はちょっと接着剤つけなくても、あ、でも取れちゃうな。ゲンガーいなかったらナンバーワンだったよな。もうぶっちゃけさ、いや、ミミッキもすげえいいよ。ピカチュウとミミッキのあのコラボレーション、メタモンとカラカラもすげえ個人的には楽しみでさ、ワクワクしてるんだけどさ、メインディッシュだよな。めっちゃ最高。かわいいわ、ミュウ。すげえ。そして切り株にね、セッティングして、飾るという。うわぁ、一箱だけ買ってさ、一撃でこれゲットできたら最高だよね。もう記念で一個買うかっつってさ、一個買ってきて開けてこれだったらもうさ、テンションガチャ上げじゃない、これ。バグ上げ。窓際にセッティング、夜見るプロテイン飲みながら夜見る、癒しですなー。すげえ、もうなんかこの時点でもうふらついてっかね。これ積むの結構難しいんだよな、これな。もっとガッチリくっつけたらいけるか、やってみたい。くっつけるか、針金、あの棒、鉄の棒で、このどっちかしかないような気がする。2段ぐらいだったらまだ全然余裕なんだけどね。あ、3段か、切り株入れたら3段。ただね、5、6段あたりがちょっとぐらついてくるんだわ。そこをなんとか、解決していけば、全部詰めるんじゃないかな、1段から3段ね。全部粒。いや、夢なんだよなぁ。これは、うわ、剣士来た！めちゃくそガチクソ、鬼クソ可愛いんですけど、これどうする、これ。パラさんとケイシーのコンビネーション。いや、この分ではさ、カラカラメタも、俺死ぬかもしんない。どうしよう。気絶するかもしんない。マジ可愛すぎて。めっちゃ可愛い、ケイシーパラス。で、切り株にね、株株にセッティングする。うわ、これもいいね。いや、一個買って記念に買ってさ、これ出た、これ死ぬるね、これね。テンションガチャ上げじゃない、これ。え、てかマジ外れねえな。どれ出てもいいな、これ。1、2、3、4段。4段でもまあ、まだ余裕なんだよな。でも次あたりがちょっと怪しくなってくる。5、6段あたりからちょっとね、あれみたいな。あ、ゲンガーだわ。間違いない。これゲンガーだわ。持った感じでわかる、このダンベルレベル。はい、ゲンガー。ゲンガー。ゲンガーゲットコリンで、うわ、来た！ゲンガートップだね、今回のトップ。ゲンガーゲットコリン、重た、ゲンガー。もう箱持ってわかるわ。もう持った感じが全然ダンチ、ダンベル。持った感じがダンベル。うわ、来た、ゲンガーだ、かわいい。ダブルゲンガー。ダブル、こっちプリプリゲンガーなんでね。プニリゲンガー気持ちいいな、ちくしょう。あ、でもあんま揉まないようにしてんだよね、気持ちいいけど。壊れちゃうから。ダブルゲンガーだ。やった、ゲンガー。トップだからね、今回のトップ。一番上だからな。今回のトップは、ゲンガー。そこも熱いわ。なんかさ、ミュウがさ、トップ来るんじゃないかっていう思うじゃん。でもそこはゲンガーなんだよね。そこがゲンガー。普通ミュウじゃねえのみたいな。でもゲンガーなんだよね。いやー、素晴らしいわ、この展開。ゲンガー、トップコンビネーション、ドゥルトゥ。ゲンガートップコンビネーションドゥルトゥ。ゲンガー俺が一番上だぜ。第3弾の一番上。覇者なり。我覇者なり。うわ、後ろから見てもいいね。すげえ、でも、これくっつけなくてもいいかな。いや、でもくっつけちゃっていいよね。じゃあ、倒れた時ぶっ飛んでくんだよ。でもこれ別に迷わないから、取れたとしても一撃で分からん。あ、これゲンガーねっていう。土台が。で、他の似たような枝だとマジ迷うんだわ。くっつけないで、たまにこいつと、入れ替えるっていうね、気づくかどうか。あれ？玄関を入れ替わってね、みたいな。これ気づかないかもな。ガチで、ちょっと試してみるから気づくかどうか。めっちゃいいわ。ダブル玄関を受けるのがすげえ幸せ。プニリ玄関と。でもってね、トップなんだけど、一応切り株にね、セッティングしておこうかなと。切り株にセッティング玄関トップ。わ、ほえ。これが一番上に、今回、ほとんど置かれる、セッティングされるのか。メインディッシュ中のメインディッシュがもう出てしまいましたが、まだね、ピカチュウとミミッキュウ、カラカラメタモンもいるしね、まだまだ他の連中が荒ぶるからね、いや、楽しみだね。個人的にはさ、このピカチュウとミミッキュウをゲンガーの下に持って、あ、でも、ゲンガーの下ミュウにして、ミュウの下に、いやでもこの通りやろうかな。この通りやってみるのもいいかなって思ってたんだけどさ、やっぱ自分の好みでいきたいなと。ピカチュウミミッキュ、ゲンガーミュウ、ピカミミ、うん、カラカラメタモン、ケイシーパラスもっと上にしたいな。ちょっと考えとくかな。ちょっと並び考えれば、こだわりを見せたいね。せっかくだから。本当は全部積む予定でさ、それできんくなったからさ、せめてこここだわりたいわ。ピカチュウミミッキュ来たじゃん。なんかメインディッシュ今日すごいく、まあ確定だからね。でもコンプ確定だからさ、いつ来ても OK。絶対に、俺全然気づかんかったわ、これ。さっき箱見てて気づいたんだよね。これミミッキュじゃねえみたいな。いや、ミミッキュじゃん、確実に。
ネットで見た時全然気づかんかったわ。ネットで今回の萌えレベルナンバーワンかもしれん。これ今回の萌えレベル、ピカチュウの表情これやばくない？ピカチュウの表情、うわーかわいい。ピカチュウ、そしてミミッキーがいる。前回もミミッキーいたのに今回もいる。めっちゃ嬉しいんだけど、姿は見えないけどね。姿は見えないけど。そしてこのピカチュウの表情、ピカチュウとミミッキーのさ、もうコンビネーション、コラボレーションがたまらんよね。素晴らしいわ。これ1個ゲットして記念にさ買ってさ、これ出ても嬉しいよね。てかどれ出ても嬉しいやんけ。お前どれ出ても嬉しいやんけ。すげえわ。切り替わりセッティングするとこんな感じになる。これゲンガーの下にしたいんだよね、今回の。積まれてきてるなぁ。もうそろ危ういからなぁ。もうそろ危ういんだよなぁ。でもさ、これさ、製品としてはさ、ここまで積める。ここまでは安定感絶対いけるっていうシリーズだから、まだ本当は大丈夫。あ、そっか、シリーズ混ぜたから危なかったんかな、さっき。1段と2段混ぜたんだよね。ですっげえ硬く入るところを下に持ってこようと思って、めちゃ、なんか硬いところとスポスポするところがあって、硬いところを下にやったんだよね、取れないように。でもさ、崩れちゃったんだよね。難しいなぁ。どうにかバランス取って、すげえ長いの、ギネス乗れるかな。ギネス、一番高い、ポケモンの森を組み立てた男としてギネスに乗るんじゃね、乗りてぇな。闇カラス、ついに登場したね、闇カラス。素晴らしいですな、この完成度。おぉ、闇カラス、ゲットクオリティである。もう全体的なクオリティが高すぎるよね。フィギュアのさ、クオリティもやばいんだけど、単体の全体の総合点、クオリティ、やばくね。ていうか、これ順番通りなのか。あれ、前とか順番通りだったっけこれ。未開封のやつ、リーメント商品のやつ。あれちょっと、あともう前のやつと違うかもしんないしね。同じリーメント商品でも違う仕様かもしれない。わかんないけど、今回多分順番通りだ。つか、絶対そうだわ。一番最初さ、ね、ポッチャマと、あれポッチャマだったよね。そう、一番下あるから影坊主が出て、で、ここがポッチャマ5番だったんだよね。で、ここピカチュウだったじゃん。で、ピカチュウと闇カラス出たから、次がメタモンカラカラ、3番のメタモンカラカラに4番の人もしバケッチャと来て、5番の、そういうことが未開封のボックスだったら順番通りゲットできるんだな。で、これが3番のメタモンカラカラだわ。絶対そうだ。でもメタモンカラカラちょ、じゃあメインディッシュにしよう。メタモンカラカラメインディッシュにして、最初に人もしとバケッチャを、絶対そう。順番通りだ。そういうことね。つか気づくの遅っ。今気づいたガチ。気づかんかったまったけ。今気づいた。気づくの遅すぎだろ、お前。さ、で、間違いなく、ほらな。そういうことが。枝のところすげえ綺麗じゃない？めっちゃキラキラしてる。うわ、めっちゃ可愛いね。人もしとバケッチャ。切り株の、ところの点数が高いよ、このキラキラの、あ、切り株じゃない、枝のところ。すげえ、キラキラでいいわ。人もしとバケッチャのコンビネーション。でもね、今回最後メインディッシュ持ってきた、カラカラ、いや、気づいて、お、よかったわ、これ。気づかんかったら、最初にメタモンとカラカラ、まあ別にいいんだけどさ、コンプだからさ、別によろしなんだけど、せっかくだからさ、最後に開けてじゃん。メインディッシュのメインディッシュ。もう出ちゃってるからさ。いやでもさ、カラカラとメータモンのコンビネーションもさ、メインディッシュのメインディッシュだぜ。だってめっちゃ可愛いもん、絶対に。カラカラとメータモンだからね、このコンビネーション。とか言って被ったら爆笑。いや、笑えねえけどね。俺は笑えねえけど。絶対もう絶対コンプだよね。そうだよね。ありがとうございます。全種類コンプリーティング。うわぁ、セッティングすげえ楽しみ。ここの方にさ、あの野郎どもをさ、あの野郎どもをセッティングするわけですな。この野郎ども、めちゃくちゃ可愛いぞ、メタモン。あんと、これ無理だわ。萌えレベルマックス、待って、めっちゃ可愛いじゃん。萌えレベルマックスじゃん。まずはメタモンちゃんをセッティング。乾くのを待つ。メタモンちゃんをセッティング。あ、待って、カラカラ先の方が良かったかな。でも、後ろだったから、あ、大丈夫か。で、こんな感じで、カラカラが泣いてるんだね。カラカラが、泣いてる。で、メタモンが、よしよし。やべえ、めっちゃ可愛い。ちょっと早くセッティングしたいね。早くセッティングしたいね。もうセッティングするわ。待ちきれんからね。で、このボンディングをね、取れないようにボンディングをね、取れないようにね、ボンディングをつけてから、カラカラちゃんを、カラカラちゃんこっち向きだよね。カラカラちゃん。箱の画像を見る限りこっち向きだから、こうセッティングすれば、完成。おー、できた。めっちゃかい。で、骨ね、ボン、骨。骨。この骨野郎を、骨野郎をここに、ここにポッて。骨野郎絶対くっつけなきゃ、これぶっ飛んでくよね。骨野郎。これ見つけるの大変だから、なくなる可能性あるからな。これで完璧ですな。うわー。いや、待って、これさ、今回ナンバーワンかもわからん、これ。ちょっと待ってよ。ゲンガーでしょ？ミュウでしょ？ピカチュウミミッキュウでしょ？
いや、これさ、この場面、このシーンも含めて、ナンバーワンいってない。メタモンカラカラ。え、すっげえ胸キュンってなる。苦しい。めっちゃ可愛いワンちゃん見た時のあの感じ。めっちゃ可愛いワンちゃんの目あった時のあのキュンって感じわかる？この胸がギューってなる感じ。はぁ、もしゃりたいってなる感じ。そんな感じになる。めっちゃ、しかもね、もう撮れないからね。骨も落ちない。なくなる心配はないよ。うわぁ、写真撮るの楽しみだなぁ。メタモンカラカラ。超可愛い。ライトアップしたいね、積んで。ということで、これでね、一応全部出揃いましたと。あとは粒のみ。うわぁ、めっちゃ、図がほんとさ、積まなくても単体でもいいよね、これね。コンプできなくてもさ、一個一個でさ、すげえ可愛いから、コンプできなくても全然 OK だわ、これ。だってめっちゃ可愛いんだもん。全種、まあ、全種コンプできて全部積めるのに越したことはないけどさ、ほんとにこれ一個でも、一個ずつでもすげえ可愛いからさ、ここまではなんとか順調に来ているが、もう危ういんだよね。息ふーって言ったら多分倒れる。息ふーって言っただけで、大惨事になるから、いやー、でもね、これ積みたいんだけど、これは無理か、諦めるか。あと、カラカラメタモンとミュウと、ミミキュピカチュウにガンガー行かなきゃいけないから、もう余計なものは積めないよね。数的には。もう危ういからね。ほんと危ないから。よし、ちょっとカラカラ行こう。カラカラとメタモンをここに行きます。行くぞ、俺は。俺行くから、ガチで。ガチで行くから。いや、ほんとマジ冗談だけで行くから。息かけないでね。ガチで。なんか、あ、ちょっと待って。ギリだね。ギリだね。ギリギリギリクソン。ギリギリギリクソン。うわ、ちょっともうちょい下げる。もうちょいギリクソン。あ、おー、たけー。でも傾いてる。もうダメだ。もう詰めない。もう無理だって。絶対倒れる、これ。どうしよう。あとさ、3つなのよ。この3つ。無理じゃない。この角度的に無理じゃない。しくったー。調子に乗って積みすぎたなーって、もう、いやー、いけるか、いけるか、ちょっとこれね、あれだわ、慎重に行くしかない、ちょっと慎重に、ちょっと待って、ちょっとカメラの位置を、カメラの位置をこの辺にして、慎重に行くから、最初はピカチュウとミミッキを積む。ピカチュウミミッキを、息止めるから。いや、なんかこういう時に限って思い出し笑いするんだよな。思い出し笑いしてくる。あ、やばい、息が苦しい。次、あと2つだから、いけるいける。ミュウ、行くよ。あ、でも向き的にちょっとやばい。ピカチュウと向き合わないな。でもまあ、いいや、行くしかないからな。あ、絶対倒れるわ。どうしよう、やばい、ちょっと待って。あー、やっぱり。だよね、分かってたんだよな。でも積んじゃったんだもん。あ、ほんとあれだ。ちょ、待って、ほんとやばい、どうしよう。そっか、手前に来るってことはミュウをちょっと、いや、ちょっと一回取ってミュウを一緒にやれば、ミュウの重さで後ろ、お前ちょっと、お前が重たいんだろ。助けて、助けて。うん、あった、わかった。もうこの時点で限界いくしかない。もうこれで乗せて3秒キープできたら勝ちってことにしよう。3秒キープできたら勝ち。3秒キープできたら勝ち。あ、待って、映ってる。あ、うや、やっぱ映ってなかった。ちょっと待ってね。1、3、4、5、6、7、8。あ、助けて、なんとか釣りたい。ちょ待って、なんとか積みたい。ちょ、待って、なんとか積みたい。根性見せろよ、お前、マジで。男だろ。男だろ。男だろ、お前。ちょ、待って。鉄の棒ないか。なんで倒れるんだ？どこだ？どこが弱点なんだ、これ。前に倒れてくれというから、前が重たいってことだよね、これ。ほら、前が。メタモンたちを後ろに向ければ、その重さで、お、来た！来た！来た！写真撮りたい！
ちょっと待って、写真撮りたい。いやー、写真撮りたい。ちょっと待って、絶対倒れんねん、お前。今、ピンポンとか来れたらガチ切れするかもしんない、ガチ切れ。今、ピンポン、高い便です。いやー、もう高いに罪はないけどさ。高いに罪はないけど、今来られたらマジ切れするかもしんない。ちょ、お前、いつ来とんねん、みたい。いつ来た、いや、もう罪はないからね。いつ来とんねんって言われてもね。お前、いつ来とんねんって困っちゃうよね。全部映したい。ちょっと待って。全部映したい。全部映したい。ちょっと待ってね。ちょっと待って。カメラの位置を調節して。よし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 。よしよし。ちょっと写真撮るから今。全部は詰めなかったけど、もう、なんか、いいよもう。全部詰めんかったけど。いやでも全部詰めたい気持ちもあるな。ここまで来たら。すげえ高えわ。うわー。でもこれ本当に限界。もう無理。絶対に無理。これ奇跡のバランスを保ってるから今、奇跡のバランス。ちょ、向き悪いけどね。あ、でも向き悪いってことはねえか。こっち方面にこだわるからだもんね。いろんな方向から見れるって考えたら、これ、向きに関してはいいかもしれんよ、これ。うっしょ、一番上ゲンガーとして、我、覇者なり。ゲンガー、我、覇者なり。高え！めっちゃ高いところにいるよ、ゲンガー。すげえ！あ、もうこれ立ってるうちに、あ外れてるのあるかな、なんか外れてそうだな。大丈夫かな。あ、よかった。くっついてる、くっついてる。ああ結局倒れ。でも写真たくさん撮ったもん。写真たくさん撮ったもん。でも倒れるんだもんな、結局な。いや、撮れてない、撮れてない。全部撮れてないよ。よかった。あ、ゲンガーはくっつけてなかったから撮れちゃった。ゲンガーはくっつけてなかったから撮れちゃった。なんで倒れるんだ。今倒れるようなあった？揺れてないよ。全然揺れてないよ、机。いや、この机ね。叩いたら結構揺れるんだけどさ。まあ、当たり前だけどね、叩いたら。でも叩いてなかったし、触れてなかったし、なんで倒れたんだ、今。でもまあ、いいよ、やりきった。うん。ということで、今回は、ポケモンの森。第3弾。いや、倒れたら結構きつい。ね、倒れたら結構きついな、精神的に来るわ。一生懸命積んだのに倒れた。でもポケモンたちダメージなかったからよかったわ。やっぱくっつけといた方がいいね、このシリーズね。取れてないもん、ほら、ピカチュウも取れてないし。ゲンガーはね、くっつけた方が、骨も無事だったな、骨。骨ね、一回ね、外して、向き、思い切り取って、向きがね、ちょっと切りくらくて、骨で、ね、付け直したんだよね。ちょっとこだわった。骨。この、これが完璧。さっきね、外して、どうしてもなんか気に食わなくてね。それではまた次回。第4弾のポケモンの森。第4弾何来るんだろうな。第4弾すげえ楽しみだわ。でも全部詰めないから、全部詰める方法も考えておくわ。倒れちゃうと心のダメージが半端ねえわ。一生懸命詰んだのにな。くそー、倒れたか。はあ、4弾の時は3弾の、マジ、あ、つが、全部シリーズ通して気に入ってるやつだけピックアップして積むかな。それだったら今回みたいにできるかも。今回よか1段は高くしたいね。次回は。どんどん高くしていくかな。頑張って。で、最終的にくっつける。いや、くっつけたらいけんのかな、ここ。くっつけたら。どうかな。でもくっつけたらさ、場所変えられなくなっちゃうからさ、それはそれで嫌だよね。うん、いや、大惨事だったな。あ、くそ。ごめんな、みんな落としちゃって。痛かったろ。ごめんな。バランス保ってたから大丈夫かなと思ったら倒れたわ。油断したらすまんすまん、俺の油断だった。あー、くそ。第4弾の時はもっとうまくしよう。なんか考えとくわ。策をなんか考えとく。いい感じで詰めるような策を。